めくりましょう。永遠の1ページよ。生と死よ、花を咲かせて。愛で憎しみを断ちましょう。これが答えよ。誰か電気消した？果てしない暗闇。でもほんの小さな光さえ。光が届かない場所には
すり抜けないんだ。何連使ったんだろう。めくりましょう。永遠の1ページよ。加速するタイプか。この仲間では忘れません。第二楽章ね、星々よ。きらめいて。真